今回の動画を行うことで、腹筋中の首の痛み、首の凝りから来る片頭痛、ストレートネックが原因で崩れる姿勢、反り腰、ぽっこりお腹が解消できます。なぜかというと、腹筋やって首が痛いよっていう人は、首の筋肉が硬い、弱いといった原因があります。今回首の筋肉を伸ばしながら鍛えることで、体のライン、首こり、肩こり、背中のこり、ぽっこりお腹解消のきっかけができます。一緒に頑張りましょう。四つん這いの状態で下を向いたり上を向いたりしましょう。スマホを下に置いて首を前後に動かしましょう。上を向くときに首の筋肉が突っ張りますが、まずはゆっくり無理せずやっていきましょう。今度は背中を丸めたらまっすぐに戻します。首の筋肉が硬くなったり弱くなると、どうしても首が前に出て肩が支えきれずに、どうしても背中を丸まってしまいますので、首背中一緒に緩めましょう。うつ伏せになりましょう。この状態で首を起こしたら戻します。首を起こすのは少しだけでいいです。体全体を起こすんじゃなくて、ちょっと顎が上がればいいです。少し頭がね、持ち上がるだけでも首の後ろ鍛えられてますから。 OK。 今度は上向きです。このまま下を向きます。まっすぐ向いとるところからちょっと下を向く。顎の下の筋肉をね、縮める感じです。スマホ見ながら楽にやってもいいです。はい、それでは座りましょう。スマホ目の前置いて万歳した。手を後ろにね、伸ばす感じです。肩がどうしてもね、後ろに回らなくなると首前出ちゃいますので、しっかり肩をね、後ろに、腕も一緒に後ろに伸ばす感じ。OK。 今度はね、肘を曲げたら伸ばす。この時も首が前に出やすいんで、しっかり顎を引いて、できるだけ手を後ろにして、肘を下ろしたら緩める。初めのね、2、3回ぐらいは多分痛いと思うんで、何日か続けていくとね、スムーズにだるくないように動きますんで。この手でね、おでこを押さえて、ぐーっと体を前に持っていく。で、緩める。手でおでこを押さえる。緩める。首の後ろの筋肉をね、力を入れて、緩めるっていう感じです。これだけでもね、首の筋肉緩みますので、
力をグッと入れたら緩める、グッと入れたら緩める、 OK。 肩をねグッと上げたら一気に落としましょう。首の筋肉、この僧帽筋をねグーッと力を入れたら落とす。ここの筋肉って結構ねストレスとか寒いとかいろんなことでね緊張しちゃってるんで、もっと力を入れて緩める、これが大事。OK。 で今度は背泳ぎする感じで交互に肩回しましょう。交互に、肩甲骨とこの胸の筋肉がね硬くなってしまうと、首が前に出たまんまの体に縮こまってしまいますんで、この上を向いたら下を向く、上を向いた時に少しね口をうーってする感じで、リラックスして行いましょう。で今度は斜めに肘を引く、斜めに肘を引く、斜めにね肩甲骨を寄せるイメージです。しっかり肘を引く感じで、オッケー。説明欄にメニューごとに分けてあります。一度全部通した後に自分が苦手だったよ、痛かったよ、動かしにくかったよっていうメニューをもう一度行うことで早く体が改善されます。苦手な動き、苦手なメニューほどちょっと回数を増やしてもらって首、背中、姿勢改善していきましょう。頑張ってやったよって方はグッドボタンやコメントで感想を教えてください。もう一本ぐらい頑張れそうだよっていう人はおすすめの動画か関連の動画どっちか一本頑張ってみて、登録してない人はチャンネル登録もよろしくお願いします。説明欄には部位別のおすすめコースがたくさん載ってます。自分の好きなのを選んで1週間頑張ってみてください。ご視聴ありがとうございました。